どう映ってるかな。足の数なんて
紹介させてください。アクアブルー担当雨水ライルです。ライルって叫んでください。せーの、ライル。ありがとうございます。はい、アクアグリーン担当最年少桃の愛です。愛って叫んでください。せーの、愛。ありがとう。はい、アクアレッド担当萌りりなです。りなちって叫んでください。せーの、りなち。ありがとうございます。はい、アクアピンク担当春のうるるです。うーちゃんって呼べますか？せーの、うーちゃん。ありがとう。はい、アクアパープル担当このハーズです。あーちゃんって呼んでください。せーの、あーちゃん。ありがとう。はい、アクアホワイト担当かわいここのです。ココって呼んでください。せーの、ココ。ありがとうございます。はい、アクアイエロー担当私なのです。せーのって言ったらなのっちって呼んでください。せーの、なのっち。ありがとうございます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。それでは次の曲聴いてください。未来メロディー。はい、
た不思議な夢もいい空に当て明るくにくと右の右がレッドファイ君がこんだけなるでバイ一度は自分でパス灼熱の風がメラメラ簡単にすらせて失敗振りにとこうやって変形するこうしてるこの瞬間君と夢ともに見たいで以上私たちアクアリウムでした。